で、人間の肉体や脳がどういった働きをしているものなのかっていう科学的な見地が今ほど進んでなかった17世紀頃のヨーロッパで、縁起のメカニズムを指針を徹底して消しながら緻密に合理的に導き出そうとした人物が17世紀を生きたスピノザという哲学者なんですけど、そのスピノザの影響を色濃く受けた人物がそのニーチェやゲーテやアインシュタインで、アインシュタインはユダヤ教のラビに、あなたは神を信じますかっていうような電報を受けるんですね。その時にアインシュタインが答えたことっていうのが、私はスピノザの神を信じてます。それはこの世界の秩序ある調和の中に自身を表される神であって、人間の運命や行動に関わる神ではないっていうようなことを返答したそうなんですね。スピノザがいなかったら相対性理論はなかったかもしれないんですよ、本当に。時間と空間は絶対で変化なんてしないっていうような常識の時代にあって、その速さだったりその重さ質量みたいなところの相対的な関わりによって時間や空間が変化するっていう相対性理論は、一の世界的なビジョンがなければ導き出せなかった理論なんですよね。数式で示すとこうこうこうだから相対的なんだみたいな難しいことは僕も全くわからないんですけどでも相対性理論が一の世界のことを言ってるっていうことだけは、はい、確かです。はい未来の未来っていう映画がね、アカデミー賞にノミネートされて話題になってますけど、その4歳の子供が主人公なんですよ。で、自分と縁とゆかりがある人々の先祖の運命の分かれ道の選択が一箇所でも間違っていたら今の自分はいなかったっていうことを理解するシーンがあるんですけど、でも一の世界に運命の分かれ道は一切ないし、もしとかたらればみたいなものもないんですよ。一の世界はポケットなき停止なきビリヤードだからですよね。おそらく皆さんは肉体や物質的なものだけがビリヤードの玉であるかのようにイメージしてるかもしれないんですけど、実は精神も心もまたビリヤードの玉なんですよ。最先端の脳科学では、例えば怖いっていう感情があるじゃないですか。怖いと思うから肉体がこうグッてこう硬直するんじゃなくて、先に肉体の硬直があって、それで怖い、その後に怖いっていう感情が来るっていうことが分かってきてたりするんですよ。今のは感情の例ですけど、じゃあ思考や想像はどうかというと、それもまた持って生まれた好き嫌いだったり得て増えてだったり、記憶してきたことだったり経験してきた過去と今現在目の前のものとの相互作用に秩序立てられて、自動的にオートマチックに湧き上がってくるものなんですよね。一つ実験してみましょうか。じゃあ皆さん、明日の、そうですね、晩ご飯を
何が食べたいかちょっと思い浮かべてみてもらっていいですか？はい、それでは質問なんですけど、今思い浮かんだものは自分の意思で思い浮かべようと思って思い浮かべたものでしょうか？何言ってるか分かんないですかね。心の動きを静まりの中でつまびらかに観察すれば、先にまず自動的に食べたいもののイメージが浮かび上がって、それに気づいたからそれが食べたいって思ったことに気がつくはずなんですよ。例えばラーメンが食べたいと思おうって思ってラーメンが食べたいと思うなんてことはないですよね。そうそう、好きになった人を好きだと思おうと思ってね、好きになったわけじゃなく、気がついたら好きになってたはずなんですよね。一の世界において思考や感情は自分の肉体および肉体の外にあるものとの相互作用の中で勝手に起こされているもの、心臓や消化器系が自動で動いてるじゃないですか。それと一緒で、玉のぶつかり合いの無限連鎖の現れというわけですね。そしてその目に見えるものと見えないものの無限連鎖のことをブッダは縁起って呼んだわけです。でスピノザ、さっきお話ししたスピノザはそのことを神即自然っていう言い方をしたんですよね。この自然は山とか川とかっていう自然だけを指すんじゃなくて、もうこの神羅万象全てってことですよね。自分が今ここに存在している理由、家族や学校や職場の人たちが存在している理由だったり、目の前のパソコンや玄関の靴や洗面所の歯ブラシや、今その位置から周りを見渡して見えるものすべて、今そうですね、まさにこの動画を見てくださってることも、そう、すべては玉のぶつかり合いが定めるべくしてそうある。だから運命は定めっていうふうにも読むのかもしれないですよね。お坊ちゃん。